けってあっちの桟橋に行こうと思ってんで。じゃあ皆さん今山の方向いてあるので、そのまま山に向かって行きましょうか。で右から風が吹いてるので、右に曲がると思います。船はなので右手を強めに、なんなら右手2回こいだりとか。水車13メートルぐらいあるんですね、直径が。昔もあんなサイズだったんですかね。昔もあんなサイズだったんです。なんか何もかけたか知らんけど結構かけたらしいですよ。そうですね。もしかしたらご存知かもしれないですけど、ここはもともと琵琶湖の一部で、農地干拓で残ったのを、そう、埋め立てちゃったんです。この辺がもう広大な農地なんですけど、あ、そうなんですか。今ね、環境意識が高い。僕も滋賀じゃなくて岡山の出身で、もうここに住んで滋賀に住んで40年ぐらいなんで、最初はもう湖水浴とかする気しなかった。そうですよね。なんかもう気持ち悪いと思う。最近結構水がきれいで。ここはね、田んぼの水とか流れ込んでくるんで、琵琶湖本当にきれいになりましたね。